はい、バットレトロゲームチャンネルですけどですね、スイッチ版のね、走る山手線をやっていきたいと思います。あ、難しいやつだね。 E231K の500番台ね。え、ここの電車がね、営業開始した当初は6ドア車がね、2両ついてましたね。205系はね、6ドア車が1両ついてたんですけど、 E231系の500番台ね、 2両ついてましたよね。6ドア車もね、通勤とか良さそうですけどね、便利っちゃ便利だけど、まあ今ホームドアとの兼ね合いでね、6ドア車ってないもんね。3つ扉か4扉が普通だもんね。京急なんかだと2扉か3つ扉かだもんね。4つ扉ってないもんね、なかなかね。 JR は4つ扉結構あるんじゃない。はい、閉じめて出発進行。お、90キロ、信号90。6ドア車はね、見たのは横浜線の205系とか、まあ、山手線もそうだし、京浜東北の209もありましたね。80キロか。何キロくらい出せばいいんですか。あ、70キロ。60キロっていうのは厳しいね。制限90。制限90って言ってもな、あんまりスピード出せないね。何キロぐらい？70キロ。本当ブレーキの効き悪いから、もうこの辺でブレーキかけないと。ブレーキ強すぎるって言われてもね、ちょっと何とも言えないんだけど。結構難しいな。あ、まあマシな方で、なるべく早めにブレーキかけないと大変なことになる。まあ、晩年の E231系の500番台は6台車なくなってましたもんね。とってもいい感じ。その調子、その調子。まあやっぱ6台車、いいけどね、6台車ってね。横浜線の205系もな、いいよ。東急マリオさんとハロテツアクティさんだよね。あの二人が横浜線好きなんだ。で、グッド鉄道チャンネルさんがね、横浜線のオーバーランで運転士の頭こづいてやれてね、小机駅だからなんだらって言う。そう、多分怒った二人って、怒った人って、その二人かなって思ったりもするんです。ちょっとな、90キロも出してんだ。
ああ、制限80、80キロ。ああ、低速帯なんだ。75。OK。もうこの辺でブレーキかけないと大変だもん。ブレーキ強すぎるって、ブレーキ強くかけないともう、あ、ちょっとあれだったな。まあこんな感じ。あー、失敗した。残念、ちょっと失敗したな。まあハロテッドアクティさんと東急マリオさん、あのね、横浜線の PV、 205系の PV で旅立ちの日だっけ、川島愛さんのね、旅立ちの日にだっていう曲名だったと思うけど、あれでコメント欄に東急マリオさんとハロテッドアクティさんがいたんで、あー、よっぽど横浜線好きなんだなって、うん、もうユーザー名見ただけであって思いましたもんね。あ、グッド鉄道チャンネルさんのアンチ代表の方々だって。多分あの二人なんかが怒ったのかな、わかんないけど。まあ横浜線の、横浜線っていったら僕も E233 より205系かなってよく乗ってたんでね。始め点出発進行渋谷停発。 E233 より205系の方が乗ってたかな。たまに乗るときあるけどね、めったに乗らないからな。乗るにしてもやっぱり大船から乗ることがある、たまにあるんですけどね、やっぱり京浜東北線が多いからあんまり横浜線乗らない、ね、ああ、70キロ、70キロ出せって。これね、合ってないんだよな、低速帯に。あ、ギリギリやったね。制限65、よし。信号で55、よし。55キロまで上げていけってか。これくらいかな。これが難しいんだよな。この辺、この辺でいいかな。あと20秒もある。時間潰すの大変なんだよな。これぐらいで、このぐらいのあれでいけば、あ、ちょっと遅れるかな。うん、ああ、まあまあいいでしょう。あ、でも最近今 YouTube 見てる視聴者なんかね、まあこのチャンネルの視聴者あんまいないからあれだけど、まあ、グッド鉄道チャンネルさんの視聴者だったら、山手線って言ったらこの山手線っていう年齢層の方が多いんじゃないですかね。終わりか。僕は205系ですね、やっぱりね、山手線って言ったら。103系のね、山手線ってあんまり見たこともないんでね。
まあ、ちょうど10分か。デイリールーレットって面白そうだね。あ、やってたんですね。あれ開かないね。あれ俺これやったよね。どこ鍵開いた？あれなんか俺飛ばしたのある？あれ鍵は開かないね。あ、昇格試験。あ、じゃあこれやりましょう。今までの成果が試される昇格試験です。腕が鳴りますね。気合を入れて頑張りましょう。いい231件。まあ全部晴れダイヤなんですね。あ、これね、スイッチ、あの携帯版でもね、家とかに出かけるときに持ち歩いて電車でこう、まあ、遊べるっていう、ね、ライトでも遊べる。鉄道ファン。左は保育園か幼稚園とかね、保育園とかたまにああいうなんか台車っていうかなんかね、5、6人の園児を連れてやってます。あの運んでますよね、先生の人。あれが中央線か。汚染作業員に警笛。これは遊びやすい車両で。はい、グッチー消せいて。はい、はい、出発進行。出発進行、新宿停発。ああ制限50、制限50なんだ。まあこれぐらいでいいでしょ。ああ制限速度オーバーだって。え、上り下り勾配じゃない。まあこの辺でいいでしょ。けどね、スピードオーバーしてもさ、調整してくれるから。どの30秒時間余ってんの。これぐらいでいいのか。あと20秒ある。B にでも結構落ちる。OK。おお、かっこいいね。11両編成だもんな。昔は10両編成だったもんね、山本先生って。あの。N ゲージのあの山手線103系のウグイス色持ってますけど、10両セットで売ってるから、昔103系は10両だったんだってね。205系とか E231 系とかね、 E235 も鉄道模型出てますけど11両だもんね全部。103系だけは10両セットだから10両編成だった。横浜線なんか最初7両編成だと思ったんだけど、今8両だ。元から8両だったっけ。出発進行、代々木停発。最初7両編成だった気がするんだけど、気のせいかな。成田エクスプレス。
制限だな。いいですね、成田エクスプレスもね。ネックスって書いてる方がなんかかっこいい気がするけどね。 E259 っていうの。制限65。いいですね、成田エクスプレスと並走です。制限50。制限50。よし。制限50です。時間はね、結構も余裕があるからそんなに慌てなくてもいいって。あ、ちょっと早いな。これぐらいで、432。あ、まあまあまあだ。本当電子レンジだね。電子レンジって言われてんだ、ピンとこなかったもんね、これ。まあ、鉄道詳しい人の中では別名電子レンジって呼んでる人もいます。とってもいい感じ。その調子、その調子。横須賀線のことをスカレンジなんていう人もいますしね。20秒以内に停車か。最終駅、これが最後なんだ。ドアが閉まります、ご注意ください。はい、ご注意ください。はい、前方よし、側面よしってね。出発進行原宿停発。京急の車掌さんはみんな言うんだよね、前方よし側面よし。はい、75。まあこんな感じ。今更でもこの走る山手線やってるっていう、あんまいない。今更っていう、今更スイッチ版やってるっていう。このゲーム最初プレステ4版で出たんだよね。でも結局スイッチ版の方がなんか楽しいよ。専用コントローラーとかも出てさ。渋谷のホーム長いな。渋谷駅を降りるとみんななんかカメラ持ってね、 YouTube の撮影してるって。渋谷で YouTube の撮影しているやつはみんなバカってね、なんかこれこれさんが言ってました。なんかそういう鉄則っていうかなんかある。まあ20秒以内だからね。まあこんな感じでどうでしょう。渋谷ホームドアないんだっけ、そういえば。あれ、あ、ないのか。あれ、前あった時、あ、どうだろう、
このゲームも2年前か出たの。今ホームドアあるのかどうかわかんないけど、あ、なかなか S 取れないね。オール S ってね。運転お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。まあ、こんな感じですね。20分経ちまして、あ、20分ちょうどやったんで、あ、初級運転士昇格なんでよかったです。はい、ありがとうございます。あ、線路がつなぎました。あ、結構ステージが多い。はい、ミッションスロットが解放されました。はい、ありがとうございます。あれ、あ、でこれか、これで遊べるんだよね。お、最強戦だね。まあ、とりあえずじゃあ次これやりたいと思います。ありがとうございました。